話で最初見たこう指を刺された音がそのあれをちょっとやってみたら、その合図がこうポイントポイントで刺されたら音を出す。じゃあもう始めちゃいます、ね。適当な音どうで。で刺されてる間だけ出すので、うん、こうなった時にはもう音を止める。あ、じゃあこの辺でやる。はい。次の合図を増やしますね。こうして、こうし回したら続けてくださいっていう。例えば、こう2人でこうバッThank you.
じゃあこう今長い長い音、それとじゃあ逆に短い音をちょっとやってみたいと思います。短い音のサインは全員が短い音をどうぞってやったら全員が短い音です。で短い音って、どんな感じかっていうとリズムにならなくて全然大丈夫です。パッパパッパッとかパパパッパッパパパみたいな感じで全然リズムを意識しなくて大丈夫なので、自分が出したい時に短い音を、出してみてください。じゃあやってみます。そうですごめんなさい。で、じゃあこうこの短い音の中に次やってる途中にこういう合図をします。自分がこの合図は密度なんですけど、例えばこう耳に近づけた時にはその音の粒がすごいあの密度が高くなる、つまりパパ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 パ、逆にこう離れていくとパッパッパッ、どんどん密度が薄くなっていく。この動きにじゃあ今度注目してやってみましょう。全員が短い音どうぞ。そうです。あ、めちゃめちゃすごい。で、そうですね。じゃあ実際にここある程度ポイントポイント、あとこう短い音と長い音できたので、ミニマル音をこう実際にそうです。まあ。まず今までのサインで合わせてサウンドペインティングをやってみようかなと思うのと、はい、あとサウンドペインターがずっと一緒だとそうせっかくの機会なのでサウンドペインターの皆さんにやっていただきたくて、ちょっと即席なんですけど、なんかサウンドペインターを交代するサイン、サウンドペインターを交代するサイン、サウンドペインターが例えば誰かを指さして、じゃあこれ頭を指してこうしたら交代チェンジ、頭を指してだったら交代、まあ簡単なサインです。こう全員が短い音、全員が長い音、まあこう高さでこれが合図。もう限界だと思ったら、限界だったらこれで、じゃあとりあえず今までやったサインの中で一回演奏してみたいと思います。
Thank you.
ましたけど、これもちょっと入れてやってみたいと思います。全員Yeah.